これからご紹介する作品は、日本画家中島千奈美さんが木版画で制作した和の桜の絵です。タイトルは滝桜です。この和の桜の絵、滝桜は2001年12月に制作された木版画です。福島県三春町にある滝桜は、樹齢600年から700年ほどの紅しだれ桜です。日本三大桜の一つで、薄紅色の花をつけたしだれ桜の美しさは日本一と言われています。この和の桜の絵、滝桜は限定枚数が300部の木版画です。60版150度刷りで、佐々木版画工芸という工房で制作されました。大げさではなく、見ているだけでうっとりしてしまうほどの美しい和の桜の絵です。制作されてから20年以上経過していますが、シミや焼け、波打ち、色落ちなど一切ない完璧な保存状態です。なお額は新品です。中島千奈美さんのコレクターやファンの方にはもちろん、美しい桜の絵をお探しの方に心からお勧めしたい一品です。